まあまあまあ、でもいろんな地獄をねくぐり抜けてきた僕たちならば、まあ今日のね企画も大丈夫なんじゃないですか。どうですか、自信のほどは。自信のほどは。すいません。大丈夫リオって言った。いやくしゃみなの。あ、くしゃみね。くしゃみなの。どっかになんか何かと思った。リオって言ってないよ。リオリオじゃねえよ。稲妻イレブンやめろ。稲妻イレブンじゃねえよ。そんなに笑うこと。こんなだよな、コロさん怒ってコロさん怒ってなんで？なんでじゃねえよ。コロさんに怒ってほしいんだって、スバルちゃんが。ほら、スバルちゃん、目でしょ。スバルちゃん怒るんかい。意図が分かってない。すいません、くしゃみをしてしまいました。はい。